強候補の中国オーヤンフェンが練習中に肋骨骨折の怪我でトーナメントを欠場となり、白羽の矢が立ったのが3月の開幕戦でカクテルムシンスキーに僅差で敗れたブルガリアのストーヤン・コブリブレンスキーです。失意の3月開幕戦から再びトーナメント準々決勝に返り咲き、運を味方につけた者が勝ち残るのもまたトーナメント、 K1 ワールドマックスの舞台でミラクルを巻き起こすことができるか、ストーヤン・コブリブレンスキーです。自分にとってブアカオンは幼い頃から憧れた伝説のファイター、彼のテクニックや精神力の強さはまさに今の自分のお手本となった存在です。だからこそこのカードはキックボクシングの神様がくれたビッグチャンス、生ける伝説とリングで向き合うことが本当に実現するなんて信じられない喜びを感じています。でも伝説に憧れるのはやめます。次世代のファイターがいかに進化しているかを42歳のレジェンドと世界中で見守るファンに証明するために、ストーヤン・コブリブレンスキー、オーヤンフェンに代わり代々木のリングに立ちました。いよいよ K1 ワールドマックス2024アンダー70キロ世界最強決定トーナメント準々決勝の第1試合です。来ましたね、ブアカオ、ドキドキするな。マサトさんも今、はい、リング上の彼に視線を送りましたね。いやー、なんか本当にね、まあ、ブアカオがね42歳で、はい、K1 のリングに上がってくる、花道歩いてくる瞬間、なんかこうちょっと胸が熱くなりましたね。そうですね、自分もやりたいなんて思わないんですか。とは思わないですね、はい、でも今日優勝したら雅人さん復活してくださいと会見でも言ってました、まあ、それはまあ冗談でしょうけどまあただね、ストーヤも強いですからね、はい、まあ、どんな試合になるかちょっと楽しみですよ本当に。さあ、もう行く気満々、不死鳥のようによみがえりましたストーヤン・コプリブレンスキー。開幕戦では僅差で敗れ、しかしオーヤンフェンが怪我で欠場ということで、このストーヤン・コプリブレンスキーがこのトーナメント舞台に舞い戻ってきました。相手は生ける伝説、42歳未だ健在、ワイルドカードでの出場、ブアカオ・バンチャメイク。第1ラウンド、拳を合わせます。右のフックから左、右のストレート、全く衰えてないです。ブラッカーもこうやるなと、おお、つま先走ってるところが顎の下、届いたか届いたか、ストーヤン・コブリブレンスキーがなんとこのチャンス、オーヤンフェンに代わってそして登場した決勝トーナメント。お待たせしました、このサーバーグルでダウンするっていうのはね、やっぱりこうかなり大きいですよね。ジャッジ水谷30対28、赤ストーヤン2ポイント、そのダウンの分です。ジャッジ西村30対27、赤ストーヤン、ストーヤンだ。ジャッジ植木30対28、赤ストーヤン、両手判定3対0を目指して、反対3対0、ストーヤン・コブリブレンスキーが伝説に憧れることより新世代の強さをこのリングで証明しました。まあ、でもあれですね、これでこのストーヤンがこのブアカオに勝ったということが、この世界トーナメントのレベルを表してますね。本当そうですね、はい、しかもムシンスキーに敗れてオーヤンフェンが欠